いらっしゃっせ。どうも、滋賀県住みます芸人、芸歴約23年目ファミリーレストランの原田です。そしてバーン、滋賀県住みます芸人、芸歴3年目のノーサイン乾です。ついにですね、我々のコラボ企画やってきましたよ。お待たせしました。いや、今回はですね、ご当地とろーり戦争でございます。なるほど。というわけで我々がやってきたのはこちら、自然薯料理とろーりんさんということで。とろーりんさん、もう名前がめちゃくちゃとろーりですから。ほんまにそうですよ。いや、もう我々滋賀県の圧勝でしょ。圧勝ですよこれは。早速ね、どんなとろーりとした料理なんか、はいはいはい、ちょっと見ていただきたいんで、見ていきたい。もうお店の方に行きましょう。行きましょう。じゃあ乾くん、はいはい、とろーりとした感じでちょっとお店の方にインしてもらってもいいですか。わかりました。あ、とろーりしてる、とろーり、これが芸歴3年目の勢いです。何でもやります。じゃあ早速入っていきましょう。はい。あ、どうもこんにちは。いらっしゃい。すごっ。いらっしゃっせ。常連ですか。いや、初めてです。初めて。ありがとうございます。今日はとろーりとしたね、自然薯料理をいただきに来たんですけど、自然薯って一体どんなもんなんですか。あ、こちらになります。これが自然薯なんですね。長芋っぽいですけどね。本当にね、すりましたら、はい、自然薯はやはりね、粘りがすごいんですね。もしよろしければ、はい、吸った自然薯をお持ちさせていただきましょうか。あ、それも見せてもらえるんですか。でかーい。この量にこの鉢いります。いりますこんな長芋とは全然違って、見た目もちょっとちゃいますよね。そうなんです。皮ごと吸っておりますので。皮ごと。そうなんです。栄養が豊富ですのでね。皮ごと食べれるんですか。食べれるんです、自然薯は。すげえ、お餅やんこれ。うわ、とろとろ。これお芋さんですかこれ。はい、うわ、すげえ。もち米入ってるでしょこれ。とろーりというよりもっちもちこれ。ちょっと乾くんも。なんだこれ。あ、なんだこれ。なんだこれ。これはちょっと食べてみたいですよね。そうですね。ちょっと早速なんですけど、はい、おすすめの自然薯料理、そうですね、はい、ちょっといただいてもいいですか。はいはい、お料理ができた。色彩セットになっております。すごい彩りがやばい。やっぱり。なるほどなるほど。でこれがでございます。これとろーりんランチ。とろーりんランチ、すごい、すごい。自然薯が大量に入ってて、ギャー。ありがとうございます。大ファンやないですか。じゃあ早速いただきます。いただきましょう。おー、本当。うわー、うわー、美味しそう。いいじゃない。粘り気がすごい。すごいですね。ごまを上から。ごまも、はい、うん、ごますんのは得意やもんな。そうなんですよ。東野さん、ぜひ腸の方お願いいたします。いただきます。いただきます。デリシオアス。他にもなんか自然薯使った料理とかいろいろありますよね。 でもそれ自然薯のスライスやんか。それこれはなんか火通したりとかしてるんですか。火は通さずに生で。もう生で。いただきます。はい。サクサクとした食感、すりおろしとはまた違った感じで美味しい。赤こんにゃくもいただきますね。赤こんにゃくのコーナーちゃうねん、うん、あ、とろーりしてます。していいやろ。赤こんにゃくとろーりしてちょっと傷んでるわ。乾くんのちょっと食レポちょっと分かりにくかった。確かに。とろりんランチ、はい、あの僕もいただきたいと思います。はい。どんぶりが一番気になるんですけど、見てください、この卵黄。なんでこんなオレンジ色なんですかこれ。違う卵でして、抗生物質とかは何も餌に入っておりませんので。あ、そうなん。これも滋賀県産ですか。大分ですね。大分、いや、大分と滋賀のコラボです。ご飯がしっかり入ってます。あ、そうなんですね。見えないけど、お腹パンパンになりますね。いや、そうですね。うわ、いただきます。うわ、美味しそう。めちゃめちゃうまい。口の中めちゃめちゃとろーりです。うんま、噛めば噛むほどとろーり。先輩、何、あの僕とあんま変わらない。感情がこもってるじゃん、俺の方が。じゃあ早速ちょっと卵黄も潰してみて、見てこのオレンジ、ちょっといただきますね。はい。卵黄のとろーり感と自然薯のとろーり感が合わさってとろーりとろーり。先輩すいません。何、薄いです。やかましい。でもうまいわ。美味しいですね。ほんまに美味しそうですね。うん、で、あの卵黄の濃厚さが加わって、はいはい、うん、普通の長芋に比べて、はいはいはい、濃厚ですよね。濃厚なんです、はい、すごい、うん。これなんですか、この自然薯はね、蒲焼き風に甘辛く焼いております。これ美味しい。ふわふわなんですよ。これなんですか。たまり漬けです。漬け物にもできるんですか。そうなんですよ。どうすか、これはサクサクしてる、うん、シャキッとした歯ごたえがあって、ね、美味しいですね。美味しそう、うん。このお味噌汁は自然薯は中に今のはちょっと入ってないです。入ってないですか。このでもかき揚げがこれ自然薯なんです。いやいやいや、これいただこう。かき揚げの、はい、あの玉ねぎとかの
甘みとかシャキシャキ食感あるじゃないですか。はいはいはい。そこに自然薯のとろり感が後からまた増されてきて、はいはいはい、めちゃめちゃ美味しいですね。合いますね、この天ぷらに。衣がサクサクしてるからさ、はいはいはい、いろんな食感が味わえて、これ、はいはいはい、めっちゃいいですね。うん、でこのかき揚げを口に含んだ状態で、はいはいはい、この丼をね、おお豪快すごい、うん、すごいすごいすごい、うん、幸せ。いやー、お疲れ様でした。お疲れ様でした。お待たせいたしました。あれ、何何何何、こちらがあの自然薯のプリンになっております。自然薯のプリン、はい、自然薯の成分が全て入っておりますので、なるほどなるほど。あ、美味しい。ちょっと濃厚ですよね。濃厚なんですよ、ね、はい、口の中ですぐ溶けますね、うん、へー、はい、これこの横のつけてみます。甘さが足りない時はこれでちょっと、ね、はい、みたいなね、一緒に食べてみたいと思います、うんうん。めっちゃ合います。味が変わって味変もできるという感じになりますね。あ、そうなんや。はい、いただきます。食べたら口の中で溶けるっていうのはすごい分かるでしょ。ほんま溶けるんですよ、うん、ほんまにとろっと口の中でとろけていきますね、はいはいはい、甘さ控えめやから。僕ね、結構ね、甘いのちょっと苦手なタイプなんですよ、ね、でもそんな僕でも何ぼでも食べれます。味自体自然薯感はないですけど、とろみっていうのは自然薯じゃないと出ない感じですよね、これね。ありがとうございました。ありがとうございました。ごちそうさまでした。自然薯いただきましたけども、はいはい、いや、美味しかったですね。美味しかったです。でここで、あのご飯をいただきますと一人ずつドリンクチケットもらえるんですよ。次回来た時に使えるドリンクチケット、これ有効期限がね、はいはいはい、2100年まであるんですよ。2100年、はい、基本的に我々ぐらいの年代やったら、はいはいはい、生きてる間は絶対使えると思いますので。そうですね、なかなかないですよ、はい、これぜひ、皆さんもお越しくださいというわけで、もう店の名前もそうですし、はいはい、トロリンさん、トロリンさん、はいはい、そしてやっぱ自然薯のやっぱ美味しさ、はいはいはい、そんなも含めやっぱ我々滋賀県が間違いなくとろーりご当地戦争チャンピオンでしょう。チャンピオンでしょう。負けないぜ。いやー、最後も薄いですね。